TV 始まりました。ピースの角度は自分向き、 D のんちです。そして本日のゲストは、はい、はい、お邪魔します。はい、エールを見たから撮りましょう、萌子です。わお、じゃあ今回は朝の連続テレビドラマ小説、はい、エールについて、そうですね、話していきましょうか。始まりました。はい、ね、久保田くんと、うん、はい、二階堂ふみさん顔多いね。ふみさん顔の女優多いですよね。あれネット上でも結構さ、うんうん、似てるみたいなの、はい、その中の人に山本舞香さんちょっと入って、似てないよね全然。でもなんか一瞬被るかなみたいなところがあるっていうのはまあ分からなくはない。あと宮崎あおいもね、はい、3回があるですね、宮崎あおいさんと、あとハルルなるね、島田ハルルさん、最初よく言われてた三大似てるが、もういきなりちょっと余談だけど、はい、ハルル YouTube 始めたの知ってます？おー、そうなんですね。なんか全然違う、いいです。全然違う。え、塩じゃないんです。全然違うし、だから違う人見たの、いいじゃないだった。俺が見たやつね、や多分1個目だと思うんだけど、ハルルはね、ひよこもね、出てますね。うまいんですよね、あの制服似合うよね、あの役が。それと、その今の YouTube 見ても全然違う、びっくりした。まあそれまあ戻しまして、はい、エールはね、何を言ったらいいんだかわからないんですけど、作曲家でしたっけ。はい、ですね。ね、その人の話なので、ね、僕がね、1話目がね、なんかね、童謡さんですかね、作曲家というか、まあでも作曲家だから、応援歌みたいな、そうですね、そういうのがね、多分作ってる、うん、僕はなんかね、そういうのあんま詳しくないんで知らないんですけど、なんか作曲という意味では、はい、ちょっとなんかそう、だから、まあ見た方がいいっていうのはあるんですけど、なんかいろいろってなりそうな気もする怖さもありますけどね、音楽ものだからね。あとは直太郎さん出てね、あ、ね、ですね、うん、そしてなんとまた三石健さん、ね、また出てきましたね。もうね、最初の一番最初の方にさ、うん、まあちょっと大人なさ、うん、出てさ、そうですね、うん、んで、うん、でさ、一気にさ、子供時代やるじゃないか、まあ、レンドラのよくありがちなパターンではありますけど、ね、もうレンドラは俺80回以上っていう、そっからが燃え上がってくるんだけど、どうにかして早い段階から盛り上がるレンドラってないんですか？どうなんですか？どうですかね。半分青いなんかはさ、ちょっとまあまあまあ最初からあれだった、うん、あ、でも子供の頃多かった。やっぱ子供の頃多いの俺ダメ。ああ、慣れてないんだな。トト姉ちゃんとか割と良かったような気が。でもさ、あれ、子供時代も良かったですよね。うん、ああ、そうか、そう、うん、なんか。そこがないとやっぱ入っていけないんだろうね。まあ老いたちみたいなものですね。ね、それが基本的には実在する人物のお腹みたいなのをね、やってますよね。だから他の、なんていうの、映画なりなんなりじゃ、もう描ききれない凄さなんだよね、うん、きっとね、うん、だからいいんじゃないですか、ね、いいんだね、まあ、だけど俺、読まない電気ですよ、電気。きつくてきつくて、その最初の80話までをどう自分でキープするか、明日見なきゃみたいにならないと辛いかなと。最近なんか、それは見どころいっぱいあるんじゃないかなとは、ね、じゃあ楽しみにしていきましょう。はい、ね、でも最近その作曲っていう面において、はい、私自分の中で新しい作曲の方法をこの前思いついて、はい、うん、これだったんだな、俺何新しい作曲の方法気になるそう、これできて、これ爆速に早くできると思って、この前なんか全こうなんていうんだ、工程だ大体のさ、うん、もうなんていうの、発表するところまで行く段階、はい、めちゃくちゃ早くできた、うん、それはもうなんか追い込まれてるっていうのもあるのかもしれないんだけど、うん、なんかいい曲できるとき早いみたいになるじゃん、
ありますね。で多分その感覚は俺なんとなく分かんない、いい曲は別としてさ、だけどそれを超える爆速作曲法っていうのは自分のにぴったり合うものをさ、この前長年やってきて、あ、これだみたいなの来たんで、でもさ来てもまた下がるじゃん、なんて言うんだろう、いろんなことって、だからまあそれしょうがないにせよこの前はなんか体中がほーみたいな、すごいなんかヒャホーみたいな、ガッテンガッテンガッテンなんかもうこれだったじゃんか俺みたいな、何を遠回りしてきたんだ、 NHK で重ねたんだけど、何がせよ、まあ、重ねたんだけど、ガッテンガッテン、何でしょ、あ、知らないですか、NHK の長寿番組ですね、試してガッテン、縦川しのぎさんがやってる、あの今ちょっと絡めなかった大丈夫はい、では続きは、チャンネルの方でやっていきたいと思います。やだな、これちゃんとやらないと